今回は中国湖南省長沙市へ向かいます。中国中南部に位置し、湖南省の政治、経済、文化の中心地であり、人口は約1050万人。長沙市は中国の内陸にありながら、現在でも毎年人口は増え続け、発展が急速に進んでいます。特に中国の若者から人気のトレンドシティと呼ばれ、流行の最先端エリアとも呼ばれているそうです。さらに長沙市は毛沢東のふるさととして有名で出生地です。交通網も非常に発達し、中国では上海リニアに次いで長沙リニアが走っています。今回はそんな長沙市を深掘りします。皆様おはようございます。本日は2025年2月の3日、浙江省杭州市に今私はおります。それで前回の動画の続きになりまして、こちらの浙江省から今日は湖南省の長沙という町にですね、今から移動して滞在もしていきますので、その様子を一本でお届けしたいと思います。いろいろ調べると、若者の数が多いんですよ。で、一番勢いのある、盛り上がってるトレンドの街みたいな。で、そういったところで結構中国の中でも若者が集まってるらしいんですよね。で、いろいろ発展の速度も速くて、最先端みたいなね、内陸の方にある街なんですけども、上海とかね、海沿いのところに大体中国の大都市ってあったりするんですが、内陸にあるんですが、すごい発展して盛り上がってるみたいな、ちょっとそこも見てみたいなと思っております。以前ね、重慶行ったんですけども、重慶の近くっちゃ近くですね。重慶も内陸だけど、ね、あんだけ人口いますから、一般的なこのご視聴いただいている皆さんもそうですし、日本人の人からしたらね、ちょっとあんま考えられないようなこととか、そんな風になってるのみたいなことが多いんで、その辺をちょっとね、最近私のチャンネルではよく取り上げるようにしてるんですけど、長沙も多分すごい街だと思うので、はい、ちょっと最後までお楽しみください。とりあえず今からチェックアウトして、地下鉄に乗って空港に行きたいと思います。それでは広州市で泊まっていたマリオット系列のコートヤードホテルを今からチェックアウトしていきます。すごい立派なホテルでしたね。これで1泊1万ぐらいだったんで、修行にはいいと思います。それではチェックアウトいたしましたんで、地下鉄で、空港に行きます。ホテルの真横が地下鉄の駅という最高の立地のホテルだったんで、ここ結構いいですね。お店もいっぱいあるし、周りに。チケット買いました。今乗ってるのは広州地下鉄4号線ですが、1駅乗ってから7号線に乗り換えて空港に行きます。確かね、広州空港地下鉄3路線ぐらい乗り入れてるはずです。1号線、19号線、7号線だったかな。7号線がね、多分一番最短でまっすぐ行くんだと思います。経由したりしないから。多分ね、違ったらすいません。7号線に乗り換えをします。今いる駅から空港まではだいたい30分ぐらいですかね。まあ乗ります。ただ、ね、料金は7元だったんで相当安いですね。150円ぐらいかな。行きはもう深夜到着だったんで、空港から町までタクシーで行きましたけど、ちょっとやっぱ広州物価が設定が高いですよね。タクシーも初乗り23元だったんで、前回延吉市で乗った時は初乗り5元だったんで、5倍ぐらい違いますね。そうは言っても、ね、何十キロ走ってもらって2、3000円で100元ぐらいで、来れたんで、100元もっといったかな。それでも日本よりは全然安いです。とりあえず30分ぐらい地下鉄に乗って空港に移動します。で、空港着いてからね、今回アモイ航空、国内線なんですけど、それで予約しておりまして、2時間ちょいで長沙に行けます。これ列車とかで、行くと相当時間かかるんですけど、今回はちょっと時間あんまないんで飛行機にしました。で、値段もあんま変わんなかったんで、エコノミーと5000円か6000円ぐらいしか変わらなかったんで、国内線のビジネスクラスを選んでおります。なんでチェックインしてラウンジもこの後行きたいと思います。
ということで空港駅に到着しました。さすが3路線が集合する空港地下鉄駅なんでめちゃくちゃ広いです。今回私が乗るのは第3ターミナルですね。左側だ。広いな、すごいな。日本の主要空港より明らかに大きいと思います。成田、羽田、関空、セントレア、全然比にならないぐらいでかいですね。ということで第3ターミナル着きました。国内線の出発専門のターミナルなんですけど、一応第2もそうなのかな。ターミナル4つあるんですよね。すごいね。かなり混んでますね。ビジネスクラスはこちらかな。こちらですね。ということでチェックインの方完了いたしました。もうこのまま保安検査行くだけですね。一応専用のレーンがあるのかな、優先レーンと、あとラウンジもあるみたいなんで、はい、行きたいと思います。それではそそくさと保安検査を受けて中に入りましょう。こちらがビジネスクラス以上の VIP セキュリティチェックレーンって書いてありますね。こちらですね。ということで保安検査抜けました。お店いっぱいありますね。博多ラーメン、味の蔵、ケンタッキーとかもあるけど、割と日本食が多いですね。なんかちらほら見かけます。とりあえずあと1時間半ぐらいしかないんですけど、ちょっとラウンジで休憩してから行きますか。で、あと黙々情報ですけど、広州空港ね、外しか吸えません。中入っちゃうと喫煙所ないみたいです。ゲートの近くにアモイ航空のラウンジがあるみたいなんで、そっちに行きます。プライオリティパスで入れるラウンジとか多分ね、サービスとか多分あると思うんですよ。こんだけ大きい空港なんで。ちょっと今回全然調べてません。なんかおしゃれそうなお店がいっぱいありますね。コーヒー屋さんとか。広州の力を感じますね。気合が違う。あ、ここだ。アモイ航空ラウンジ専用のちゃんとあるんだね。すごい旧正月の感じですね。食べ物とかあるけどまだなんか準備中。お菓子とか飲み物はありますけど、とりあえずラウンジ入りましたんで、今あったかいコーヒー、粉のやつですけどもらったのと、なんか日本のなんかチョコカリントとかありますけど、お菓子だけですね。一応なんか時間に区切ってなんか食事があるみたいで、今提供時間じゃないみたいなんですけど、あと1時間後ぐらいから昼ご飯の提供あるって言ってましたけど、いらないんでこれにしときます。ラウンジの中はすごい静かで中国っぽい感じですね。ただお客さんは1人ぐらいしか、私含めて2人かぐらいですね。はい、ゆっくり過ごすそうです。あと前回に引き続きね、ちょっと私はまだ体調が復活してない状態で日本出てきましたんで、今蓄膿なんですよね。風邪かと思ったんですけど、そう蓄膿の状態で来てて、喉も鼻もちょっと壊れてるというか、こんな声なんですがお許しください。コーヒーかと思ったけどミルクティーですね。何なんだろう、よくわかんない。なんかマカロンみたいな感じ。マシュマロですね。それではラウンジを出ます。先生、すごい人気みたいなんですけど、このザクザクってお店、うまそう。カタカナでザクザクだ。中国の人たちってソフトクリーム好きですよね。特に日本の北海道ソフトクリームとかやたら見る気がする。ということでこちら42番ゲート調査行きの飛行機ですね。 MF8257 便です。とりあえずあと10分ぐらいで搭乗開始なんで待ちたいと思います。調査の街ね、初めて行くんでちょっと自分もすごい楽しみなのと、あとね、空港着いた後、空港から街に行くね、交通手段としてリニアモーターカーがあるんですよ。
上海もありますけど調査もあるんですよね。それなかなか取り上げてる人いないかなと思ったんで、今回それもねちょっと楽しみの一つではあるんですけど、はい、その辺もお見せします。こちらの飛行機ですね、737、まあちっちゃいやつです。Thank you。ということでビジネスクラスの優先搭乗で入りました。自分が一番最初ですね。いやということで機内に入りました。一番前の窓側でした。ちょっとこれ知らなかった。 11A って書いてあったからどこだろうと思ったんですけど、で機材は737のダッシュ800、窓が四角いんで結構古いですね。はい、あとはスリッパと、あとお水も置いてありますね。なんかすごい意識高そうな高級な水っぽいですね。はい、これはもらってきましょう。あとはいつもと同じく、ブランケットとクッションかな。はい、これがありました。座席はかなり旧式のタイプですけど、国内線ビジネスクラスと考えれば全然いいのかなと思います。日本のプレミアムクラスとかよりかは、最新のねやつとかだったらいいかもしれないですけど、そんな変わんないですよね。古いんで逆にふかふかで、自分はこれタイプ好きです。フルフラットにはならないですけど。あとね、毎回思うんですけど、この中国のエアラインのビジネスクラスとかのこうスリッパとか、あとマリオットとかヒルトンとかちょっと高級系のホテルに置いてあるスリッパが結構ね物がいいんですよね。ペラペラじゃなくて、そこも厚いしふわふわだし、サイズも結構デカめなんで結構持ち帰ったりするんですけど、使わなかった場合はね、ここすごい自分気に入ってますね。この中国行く時のこのスリッパ事情に。ウェルカムドリンクです。オレンジジュース一択でした。中国はシャンパンとかお酒のウェルカムドリンクってあんま見たことないですね。日本だとあったりするじゃないですか、他の国でも。でもこれ国内線だからか。そっかそっか。ということでまだね離陸してないというか、ドアすら閉まってないんですけど、なんか配られました。なんか機内食かな。バンコクから乗った時も昔出てきましたよね。出発する前に機内食をなんか食べ物を与えて席に座らせるみたいな、動き回る中国人たちをこう席に座らせるために食べ物で釣るんじゃないかみたいなビジネスでもそうなんだね。これがこの機内食の全てかもしれないですね。だから先に渡されるとちょっと邪魔ですよね。もう食べてる人もいますけど、今私の横にお客さん来たんですけど、この方は女性の若い人、俺より全然若いと思うんですけど、奥におじさん2人座ってるんですけど、おじさんたちはもうむしゃむしゃ食べてますね。そういうなんか若い子たちのこのあれと違いますよね。日本も同じだと思うけど。ということでちょっと遅れてますけども、ドアが閉まりました。20分ぐらいで着陸するみたいで、フライト時間は2時間ぐらいだったんですけど、適当に機内食のさっきもらったやつを食べて寝てました。で1回もねシートベルトサインが消えなかったですね。結構揺れてたんで、なんでもう間もなく着陸します。
いうことで10分遅れぐらいで、調査空港着きました。この後荷物を受け取って、先ほど話した街の中心部まで行くリニアモーターカーに乗って、そこからまた移動してホテルにチェックインしに行きます。人生路漫漫，天河新城线厦门航空口岸，飞机正在滑行。ということで調査に到着しました。稍後请持原登机牌及过站登机。先ほどの広州よりかはちょっと南の方に来るんで、若干寒さは和らいでる気がするけど。ということで荷物も一番最初に出てきたんですぐに受け取れました。このフライト1回もシートベルトサイン消えなかったんで、なんで最初から配ったのかもしれないですね。ほとんど食べなかったですけど、飲み物のサービスとかもなかったです。調査空港もすごい広いんですね。めっちゃ遠いわ、国内線なのに。こちらですね。このリニアモーターカーに乗って街の中心部まで今から移動します。ちょっとリニアモーターカーの駅が分かりにくくて一回外に出たんですけど、外からも行けるみたいなんで行きます。初めて乗るな。自分はまだ一回も上海のリニアモーターカーにも乗ったことないんですよね。なんで初めて乗ります。これでいいのかな。地下鉄6号線でも行けると思うんでね。まあでもせっかくなんでリニアモーターカー乗りましょうか。一応案内は出てるけど、やっぱ外に出るのかな、一回ね。だいぶ遠いですね。ここからまあ300メートルあります。第一ターミナルの方にあるから移動するってことっぽいですね。これ見ると300メートルじゃなくて500メートルになってるわ。結構遠い。あ、来た。これか、3両編成の。これがリニアモーターカーですね。ちょっとちっちゃく見えるけど本数が少なそうだな。地下鉄で行った方が早い可能性がありますね。地下鉄の駅がこの右側です。これですね。ようやく着いた。まあ中国語読めなくても漢字でわかるっすよね、日本人だとね。磁気浮上快速線。はい、それじゃあ買います。アリペイ、WeChat Pay 全部使えますね。よし。ということで切符買いました。このコインタイプのトークンですね。料金は市内中心の、高鉄の駅ですね。高速鉄道の駅まで買って20元でした。おそらくさっき見た電車はもう行っちゃったっぽいね。行っちゃいましたね。次の待ちます。これを見ると7分ごとに来てますんで、結構間隔ありましたね。本数ありましたわ。ないと思ったけど。これがホームですか。完全なホームドアですね。聞こえますかね。なぜか久石譲さんのサマーという曲がホームに流れております。まあ自分この曲大好きなんですけどなぜ日本の曲が流れてるんでしょう。たけしの映画のやつですよね。菊次郎となんちゃらでした。菊次郎の夏か。線路というかレールこんな感じなんですよね。リニモみたいですね。来ました。これですね。Let other passengers alight first before you get on. Thank you for your cooperation. 乗り込みました。結構綺麗ですね。あとは座席はこんな感じですね。ちゃんとなんか横座りの席じゃなくて、しっかりとしてました。出発が早いですね。すぐ折り返す感じですね。リニアモーターカーといえばこの初速がすごい速いイメージがあるんで、加速度ですね。お、速いっすわ。なぜかエコーがかかったような車内放送です。
The next stop is Longli Station. すごいスピードが出てきました。すごい音がほとんどしないですね。今ちょうどちょっと分かりづらいかもしれませんが、アプリで測ると110キロぐらいです、速度が。この後チェックインするホテルなんですが、調査の中でも結構いいホテルで、マリオットのラグジュアリーコレクションホテルを取りました。これも1泊ね1万円ぐらいだったかな。安いんですよ、他のやっぱりね地域に比べると。でここのホテルがちょっとランドマーク的な、ホテルなんですよ。めちゃくちゃすごいですよこれ。後でお見せしますけど、一応ラグジュアリーコレクションはねマリオットのブランドの中でも、最上位レベルのスーパー高級ホテルですけど、日本だったら高くて泊まれませんけど、中国ならまだ安いっていう感じで、すごいですねこれね。こんな感じの、ランドマーク的な。意外とお客さんが乗ってないって感じですね。ガラガラですけど、皆さん多分地下鉄で一気に街まで、直接行った方が早いから使わないのかもしれないですね。请全体乘客带齐行李物品下车。下车时请注意列车与站。これでここを出ると、鋼鉄調査南駅かな、につながってるんだ。ということでこんな感じで調査のリニアモーターカー乗ってみました。で今からホテルに行くんで地下鉄に乗ります。地下鉄2号線で1本でホテルの前まで行けるんで行きましょう。40分ぐらいかかるらしいけど。調査の街もかなり地下鉄とかが発展してるんで移動しやすいと思います。めちゃくちゃ綺麗ですね。駅がローソンもあるしマックもある。すごいやっぱり先進的な街だと聞いてましたけど、なんかすごいデザイン的にもなんか洗練されてる感じがするな。でこれが地下鉄2号線の入り口。それじゃあ切符を買いますか。買いました。さっきのリニアもそうでしたけど、調査はこのトークンタイプの切符が多いですね。すごいめちゃくちゃ混んでるわ。急に混み出した。地下鉄2号線ってかなり人が乗るのかもしれないですね。こんな混んでるとは思わなかった。春節感がありますね。ということで駅に着きました。思ったよりもちょっと時間がかかってて、もう今夕方4時になっちゃったんで、もう今日は出かけれないかもしれないですね。ホテルで、過ごそうと思います。いいホテルなんでね、それも予定してたんで。すごいな、この駅のところがもう結構お店がいっぱいある。食べ物には困らなさそうですね。駅からホテルは近いんですけど、すごいもうユニクロもあるしスタバもあるし、もう何でもありますね。こんなにいろんなものがあるとはちょっと思ってなかった。多分ね、ホテルこれだ。この建物のあっちの上の方かな。我ながらいい選択をした気がしますね。あとこのお茶屋さん、これ確か今すごい流行ってるんですよ、中国で。ちょっとあと行きたいですね。すごくないですか、このホテルの、隣の商業施設、ウォルマート入ってますよ。ウォルマート、無印入ってる。
すごいね、無印も入ってんだ完璧ですね、この調査のラグジュアリーコレクション。中国にウォルマートあるの知らなかったな。初めて知った。やっぱり勢いのある調査は違うんですね。なんか先進的だ。建物の作りとかもやばいもんね。どことなくやっぱ若者が多いわ。そんな気がする。ホテルの入り口はどこなんだろうケンタッキーの横、あれケンタッキーか。すげえなこれ。上めちゃくちゃ高いです。このどっちかにホテルなんですよね。すげえな。すごい、こういったところでバスケやったりしてる人がいるわ。ショッピングモールの中通って多分行けるはずだな、ホテルに。やばい、天津の店あるな。お腹すいた。シャレオツなコーヒー屋さんとかケーキ屋さん。すげえな、ここすごいわ。何でもある。普段バンコクにいること多いんですけど、バンコクのショッピングモールみたいですねアイコンサイアムみたい。何でもあるわ。はい、ありました。久しぶりに泊まりますよ、ラグジュアリーコレクション。テンション上がってきた。自分大好きです、このホテル。リッツ・カールトンより全然こっちの方がいいと思うけどな。めちゃくちゃいい匂いする。果たしてアップグレードされるかな。すげえいい匂いだな。テンション上がってきた。チェックインが座ってやるタイプでした。ということでチェックインの方完了いたしました。とりあえず部屋に行きましょう。アップグレードありました。で、あとタバコ吸えるらしいです。で、今回の部屋はね、47階になりました。ちょっとスイートなのかは分かんないですけど。はい。で、ラウンジは1階のロビーでハッピーアワーの時間はなんか飲めたり食べたりできるみたいなんですが、いわゆるラウンジみたいな部屋はないみたいですね。47階ってすごいよね。結構多分高いと思います。最上階51階なんで、まあまあ上の方の部屋にしてくれてるんじゃないかな。で、食事面はあんだけいっぱいお店ありますから、ラウンジで食べるより外で食べた方が楽しい気がするな。ちょっと一応後でね、見に行ってみようと思いますが、こちらですね。うわー、すごい綺麗だな。匂いがもう高級ホテルですね。すごい広いですね。ここ吹き抜けになってんだ。で、今回4720。角部屋ではなかったです。あれ？これどうやって開けるんだ？ここでいいのかな？あれ？いたいた。ということで部屋に入りました。いや、すごいですね。もう見ましたけど。かなり広い。スイートではないんですけど、やばいっすよ。これ1泊1万で安いんじゃないかな。この無駄に広いクロークスペースもあるし、ワンベッドでキングサイズですね。この作りがなんかいいっすよね。ラグジュアリーコレクション独特な世界観で、この作業スペースとかも超広いわ。一応ね、一番安い部屋より3つぐらい上に上がってるらしいですけど、チタンメンバーになってからなかなかスイートにならないんだよな、俺。で、タバコが吸えるという、もうこれに私は喜びました。部屋狭くてもいいんでタバコ吸える方が嬉しいんで、ラグジュアリーコレクションでタバコ吸えるってすごいよね。で、これですよ、これ結構調査をね代表するミュージアムなんですけども、建物これこんだけ見えるってすごいよね。かなりいい選択肢だったと思う、今回このホテル。はい、街もすごい綺麗に見えますね。いやーよかった。これ1泊1万ですよ。値段の話ばっかすんなって感じですが、相当価値があると思う。で、なんと外を見ながらね、お風呂も入れる。風呂にも灰皿がある。はい。で、よく高級ホテルのスイートにありがちなんですけど、洗面台が2つあるっていう。はいはい、こんな感じです。で、アメニティもがっつり全部ありますね。可愛いですね、この辺も。で、あとはトイレ。バカ広いです。で、シャワールームも別にあります。
久しぶりにちょっとホテルで興奮しております。まあ、あとは私のチャンネルね、喫煙者の方、黙々の方がね、結構多くて、皆さんから私、大変ご支持をいただいております。で、タバコが吸えるホテルとかね、紹介してほしいとか、いっぱい、連絡いただくんですけども、今回はね、タバコ吸えないと思ってたんで、全然これは予想外でした。チェックインの時にタバコのね、吸える場所どこか聞いたら、あなたタバコ吸うの？吸う部屋にしてあげるよって言われて、で、この部屋になりました。基本的に中国はね、タバコ吸う人、若い人からお年寄りまで、女性まで非常に多い国なんで、タバコの概念はね、日本よりも、結構、緩いと思うんですが、結構ね、田舎のローカルホテルとかじゃないとね、なかなか、こういう外資高級ホテルで、タバコが吸えるって少ないんですよね。まだバンコクの方が吸えるホテルがあるかなって感じなんですが、私の感覚としては。ただ、ラグジュアリーコレクションで吸えるのは、ね、部屋で吸えるっていうのは結構、喫煙者の人、重要だと思うので。それで今回ね、広州からこちらの調査に移動してきたんですけど、調査の滞在時間もね、私ちょっとタイトで全然ないんですよ。で、今日移動でほぼ終わっちゃいましたし、明日1日あります。で、明後日ね、調査を、出発して、まあ今回一番行きたかったね、まあメインの街に行くんですけど、なんで事実上もう今日の夜と明日しかないですよね。とりあえず今からちょっと休憩して、で、1階のね、ロビーのとこに、ラウンジみたいなところがあるって言われたんで、そこでハッピーアワーのドリンクちょっと飲みに行って、で、さっきね、見たショッピングモールとか行ってちょっと晩ご飯食べに行きましょうか。それでは部屋でちょっと休憩したんで、今から外出てみましょう。せっかくなんでね、この周りの散策と晩飯を食いに行きましょう。本当はジムとかね、プールとかも満喫したいんですけど、多分今日はもうそんな時間ないわ。よし。行きましょう。さすがラグジュアリーコレクションですね。エレベーターが6機もある。これだったら混雑しなさそう。本当の金持ちはね、多分、このホテルに入ってる、ザ・ピーチガーデンチャイニーズレストランとかなんかあるんですよ。なんか、いかにもって感じの。こういうところで食べたら間違いないでしょうね。まあちょっとそこまで私、しかも一人で、度胸がないんで、ショッピングモール行っちゃいますけど、本当の金持ちたちはこの高級ホテルに泊まって高級ホテルのレストランで食事しますよね。せいぜい私はステータスで無料で食べれる、明日の朝食ぐらいですけども。一応明日ね、そう、これ2泊するんですけど、ステータスで1000ポイントと、あと朝食2日分いただけました。ロビーラウンジで多分ハッピーアワーやってんだよね。床もピカピカだ。こちらですね。ちょっとハッピーアワーだけいただきましょうか。やってる。食べ物も普通にあるね。うわー、すげえ。なんかシャレオツなドリンクがありますね。はい。すごい豪華ですわ。日本の海苔巻きみたいのもありますね。ロビーラウンジのハッピーアワータイム、こんな感じで来ました。なるべくちょっと少なめにしたんですけど、ちょっとどれも美味しそうだったのでちょっとずつ持ってきました。はい、もうなんか正直これで晩ご飯いいような気もしてきましたけど、ちょっとせっかくなんでショッピングモールも見たいんで、なんかこの調査の名物麺らしいんですけど、ちょっと名前わかんなかったです。なんか混ぜ麺みたいなやつと、あと春巻きとか、日本の海苔巻きとか、ちょっとお肉もありました。でこれがなんか今ハッピーアワースペシャリティドリンクみたいなやつで、ノンアルコールだそうです。両方とも何かわかんない。はい、2杯くれました。別にコーラとかジュースとかね、お酒も普通に自分でセルフで持ってこれます。これはなんか作ってくれるやつですね。それじゃあいただきます。いや、めちゃくちゃいいね。ここ超居心地いいです。何なんだろう、これピーチの味だな。でもお酒の感じはしないし、ちょっと鼻が詰まってるんで味がよく分かってないのなんですけど、ちょっと炭酸も入ってますね。すごい飲みやすい、美味しい。はい、ちなみにこれラテだと思うんですけど、ラテですねこの春巻き超うまそう。
めちゃくちゃうまい。この春巻きなんだこれ。調査はね、食事が美味しい街って聞いたんですよ。今までで食べた春巻きの中で一番美味しいかも。これはね、なんか海鮮系ですね。エビとかホタテとか入ってるんですけど、めちゃくちゃうまい。味付けも最高。全然癖もないですね。調査はグルメの街らしいんですよ。これこの前ペクトゥ山延吉とか行った時に私を担当してくれたガイドさんがいろいろ教えてくれたんですけど、調査は本当食べ物が美味しくて、で特に豆腐系の料理が美味しいらしいんですよ。で四川省の麻婆豆腐って多分日本人の人イメージあると思うんですけど、豆腐はもうこの調査の豆腐が一級品とされてて、でその豆腐を使った料理で、四川省の高級ホテルとか有名なお店も調査の豆腐を使ってるらしいです。であと臭豆腐とかも有名らしくて、台湾で結構臭豆腐食べてる人多いと思いますけど、中国の中では臭豆腐とか豆腐料理が一番美味しい街とガイドさんが言ってました。だから日本人の人にも味も合うし、ちょっと辛い系の料理も多いらしいんですけど、調査はねすごいいいですよと言ってました、ガイドさんが。焼きそばみたいな混ぜ麺も超うまそう。めちゃくちゃ辛いわ。でも超美味しい。なんかパスタみたいな感じですね。それじゃあちょっと小腹も満たされたんで、ショッピングモール散策行こうかな。デザインとかがすごいよね、この外観の。すいません、食べることばっか考えてて申し訳ないんですけど、とりあえずなんか食べたいですね。さっきラウンジで食べてから余計になんか食べたくなりました。でもう天津食べたいなって欲が今あって、そのお店を探してますけど、うわーでも結構混んでんな。すごい日本の居酒屋みたいのもある。フォアグラ寿司、なんかおしゃれな今時のお店が多いですね。なんかね、これ焼肉屋さんだ。あんま中国で焼肉見ないな。朝鮮族のとこにいっぱいあったけど、こんだけ並んでるってことはここめっちゃ人気なんだろうね。これも日本のお店だ。黒毛和牛とか日本系かな。ちょっと違うかな。でも書いてあるね。お好み焼きだけじゃない、うまい焼肉も食べたいならお好み焼肉。日本語だ。鉄板焼きみたいなお店かな。よりどりみどりすぎて楽しい。日本でも人気な火鍋のお店もありますね。これあれだ、朝食系の、なんか北京で食べたことあるな、韓国系の飯。こちらの天津のお店にします。全然ちょっと関係ないと思う。なんかこれ台湾で食べたことあるお店かもしれないな。多分調査とはこれ関係ないです。ここになりました。それでは今食べたいものを適当に QR でアリペイ決済で払いました。中でちゃんと作ってるんですよね。これは期待できそう。赤い腸粉とか、あとのエビ餃子、あとウコッケイのねスープも頼みました。であとバターメロンパンのバターのやつ、名前忘れちゃったけど来ました。バカうまそう。すごい熱々だ。こうバター自分で入れるんだね。なんか手が汚れていいような手袋までついてる。あとはでかいな、これもエビ水餃子、蒸し餃子かな。ウコッケイのスープ超うまそう。もうなんかあったかいスープが飲みたかったんですよ。なんかいろいろ薬膳が入ってますね。それで私が大好きな腸粉で、特にこの赤い腸粉、これがね深センで食べた時感動したんですよね。そうまた食べれるとは。うまそうですね。普通は腸粉ね白いんですよ。お米の粉を溶いてクレープみたいにして蒸してるんですけど、これ赤米で作ってるんですよね。で中はエビとかが入ってます。自分で入れるんですね。うわうまそう。超でかい。いただきます。めちゃくちゃうまい。これ出来たてだから、焼きたてだから超うまい。
すげえ。1個がかなりでかいですね。いただきます。これも超うまそう。身がぎっしりでエビプリプリで超うまい。これディンタイフォンの鶏肉のスープ超えてると思う。こっちの方が美味しいかも。ホロホロになった真っ黒のウコッケイの身が入ってる。それじゃあいただきます。めっちゃうまい。間違いない味ですね。これ皆さん食べてほしい。中国とか香港とか行ったら、特に深センに行けば、確かこれ深センの名物なはずなんで、腸粉はどこでもあるんですけど、この赤い腸粉がね特別美味しいんですね。なんか違うんですよ。であとこのタレもね超うまい。甘辛いようなちょっと醤油の味なんですけど、なんとも言えないこの腸粉にねつけると最高に合うんですよね。これほんと美味しいです。いやー、めちゃくちゃ美味しかったです。最高でした。ここのソフトクリームというか、なんかみんな食べてますよね。有名なお店だと思いますけど、もうお腹いっぱいです。普通に無印あるのもね、なんかすごいよね。ウォルマートがあるのもすごいと思ったけど、ここの無印もなんかでかいね。まあ日本で見ればいいから別に中入って散策はしないけど、やっぱ強いな無印。バンコクでもすごいいっぱいあるもんね。いや、外のね気温もそんな寒くないですね。まあもちろん寒いんですけど、いや歩いててもいいですね、この気候が。それでホテルの部屋からも見たね、白いへんてこなドームみたいな建物、これがねアートセンターっていうらしいんですけど、これがライトアップされて綺麗だよっていう風に情報を得てるんですけど、ライトアップされてないですね。まあちょっと歩いてみようか。まあもしかしたら部屋から見て方が綺麗かもしれないけど、下から見るよりこの辺は多分みんなカップルの人たちがイチャイチャしながら歩いてるからな。羨ましいな。孤独な絶望おじさんが一人で歩いてるけど、まあ夜散歩はこれはこれ楽しいんですけど、なんかみんな続々と人があっちに行くんで、ちょっとついていきます。今こっちに見えてるのが自分が宿泊してるラグジュアリーコレクションホテルですね。この高い塔、これ全部ホテルです。まあこの真ん中ぐらいはね、そのオフィスビルみたいなんですけど、すごいね、綺麗。すごい、なんか噴水ショーみたいなのやってるわ。だから人がいっぱいいたんだ。すごいなこんなに長いの噴水、すごいですね。ベストタイミングで噴水ショー見れましたわ。やってること自体知らなかったけど、規模が違うわ。ずっと果てしなく向こうまで噴水ですよさすが中国だね。なんでもなんかでかいわ。とりあえず噴水ショーも見たんでホテルに戻ります。ホテル戻ってきましたけど、思わず目に入ってしまいました。獺祭と響きです。やっぱり金持ち中国人たちは好きなんだね、こういうのね。日本のお酒、こっちは山崎です。こんな感じで先ほどの噴水を見てた場所ですね。ライトアップはね、やっぱ下から見てるよりも上からだとこんだけ綺麗に見えますね。はい、すごい綺麗です。この辺もやっぱすごい都会ですよね。街というか、奥の方なんかもっとビルありますからね。多分明日あっちの方行くと思いますけど、すごいね。中国この高層ビルをこう光らすの好きですよね。調査ラグジュアリーコレクションホテル、めちゃくちゃ当たりだと思います。すごい思い出に残りました。まだあと一泊しますけど。
はい、とりあえずもう今日は寝ます。とりあえず今日は調査に到着して、これで1日終わりです。明日1日ありますんでね、明日いろいろ出かけたいと思います。とりあえず今日はこれで寝ます。おやすみなさい。おはようございます。翌朝になりました。今から朝ごはんを食べに行きます。ラグジュアリーコレクションホテルの朝食ですからね。めちゃくちゃ楽しみです。かなりクオリティ高いんじゃないかな。いやうわ、すげえな。すごい。ということで朝食会場入りました。すごいですね。なんかきらびやか、なんかおしゃれで可愛い、これかっこいい調査って書いてある。なんでも食べ物はありますよ。すごい質が高そうですね。これかっこいいですね。調査っぽいって調査っぽいですね。こっちもある、食べるものが。すげえな。ということでこんな感じで朝ごはん持ってきました。全部うまそうですね。なんかこの春巻きとか昨日食べて美味しかったんで、多分同じやつだと思います。あとこの忘れちゃった。中国の人たちがよく食べる朝のクレープみたいなやつと、サラダとかも野菜もいっぱいあったし、あと調査の名物のこの豆腐、手作り豆腐があったんで持ってきました。でおかゆですね。はい、食べ物ありすぎてすごいね。久しぶりにこんなすごい朝ごはん見た気がする。あとはヌードルも頼んでました。このトマト卵麺みたいなやつ、お肉も乗ってますけど、これもオーダーしました。まずは調査の名物豆腐。あ、美味しい。すごいプルプルの豆腐ですね。これうまいわ。調査のこの豆腐はなんでこんなに美味しいんでしょう。止まんないですね。これ豆腐だからヘルシーだからいいとは思うけど、爆食いできちゃう。俺あんまね豆腐正直好きじゃないんですよね。味噌汁の豆腐とかもあんま好きじゃないんですけど、これはすごいうまいわ。それでは今日一日調査で滞在する時間がありますんで、自分が行こうかなと思ってた場所にいろいろ巡っていきたいと思います。まず最初に今から行こうと思っている場所はオレンジ島という島に行きます。でこちらの調査は毛沢東さんの出身の町なんですよね。だから毛沢東さんを称える、いろんなね施設があるんですが、特にそのオレンジ島に中国最大の毛沢東の銅像があるんですよ。モニュメントが。でそれをちょっとね見に行こうかなと思います。で今オレンジ島と言いましたけど、こんな感じでねみかんがいっぱいねいろんなところに飾ってあったりとか、今日の朝食にもみかんいっぱいあったんですけど食べなかったんですけども、オレンジの産地なんですよね。でそこが、オレンジ島という名前もついておりまして、いろいろ関連してるとは思うんですがね、日本でもある、いわゆるみかんですよね。オレンジというよりもそちらのオレンジ島はね川と川の間にある中州みたいな場所で、そこに地下鉄の駅もあるんですよ。なんで地下鉄2号線で1本でねこのホテルから行くことができるんで、ちょっと今からそちらの方に行きます。今日も素晴らしく快晴ですね。こんなところで太極拳やってるおばちゃんたちがいますね。太極拳ちょっとやってみたいな、一回。良さそうですよね。それではホテルの真横が地下鉄の駅という最高の立地の駅から出かけます。切符買いました。3元でした。オレンジ島まで。ということでオレンジ島駅着きましたけど、すごい混んでますね。みんな毛沢東のあそこに行くんだと思いますよ。めちゃくちゃ混んでますね。予想外。今日が春節最後の日ではありますけども、とりあえず地上に出ましたけど、もうこの人たちの流れについていけばたどり着きそうな気がします。はい、とりあえず今オレンジ島のこの敷地の中ですね。
こでゲートの確認があってですね、パスポートチェックがあるんですけど、入場料とかはかからないです。無料です。でここからその毛沢東の像だけとりあえず見たいんで、行きます。ちょっとね歩くと大変らしいので、できたらねこのバスみたいなので行きたいんですよね。とりあえず今このね中を園内を周遊するトロッコみたいなバスのチケットを買いました。これ、1周できるのかな、乗り降りできて多分4元だと思うんですけど、違うかな。でこのオレンジ島の毛沢東の像のところも止まるんで、これ乗っていけばまたねそこに行けてまた戻ってこれると思います。で自動券売機あったんですけど、あれ中国の身分証がないと買えなかったんで、こっちの友人カウンターの方でパスポート見せて買いました。はい、丁寧に教えてくれてます。結構英語も喋れました。はい、それでこのチケットをここで買ったら今度すごい並んでバス乗り場に行かないといけないんですよね。すごいなんか世話しないというか、みんな勢いがすごいですね。ここで改札がありますね。すごいな、みんな毛沢東の像を見に行くんですよね。すごいみんなもう我先に走って乗ってます。なんとか乗れました。みんなすごいもう戦争状態だね我先に席を確保するために走ってます。一応なんか窓側を取れました。はい、動き出しました。小さい子供に混ざって私もトロッコに乗っております。一斉にトロッコが動き出したのは面白いですね。これは歩かなくていいからめちゃくちゃいいですね。一応ね毛沢東の記念博物館とかもあるんですけど、ちょっとそれはスルーします。今回銅像っていうかモニュメントだけ見に行きます。すごく綺麗に整備された公園みたいになってますね。ここ歩くのも全然なんか良さそうな気もしてきました。ただどれぐらい広いのかっていうのはねちょっと最初分かんなかったから乗ったんですけど、確かに相当広そうですけど、ウォーキングで運動には良さそうですね。すごい綺麗です。すごい公園の中にケンタッキーがあります。この駅が毛沢東のあれですね、銅像があるところ一番近い駅で、多分みんなここで降りると思います。すごい人がいっぱい歩いてる。ここでほとんどのお客さんが降りました。で自分も奥の方に向かって歩きたいと思います。さすがに混んでますね。こちらのオレンジ島も中国の中でかなり重要な観光スポットということで、5A なんですよね。前回行った北斗山の長白山も 5A でしたし、三国国境も 5A なんで、最近立て続けに最高位のね観光スポットに来ております。こっちですね。まだ先ですね。だいぶ遠いわ。ということで到着しました。ちょっとまだ遠いけどでかいね。これ毛沢東の若い頃の銅像石像。すごい混んでるちょうど後ろに見えてる。思ったよりでかいですね。ちょうど今ここは真正面かな。相当人いますよ。これが青年時代の毛沢東。こんな顔だったんですかね。ベートーベンみたいな感じですね。こんだけ人いたらもうあんまり近づけないな。まあでも見れたんでよかったですわ。思ったより本当でかいですよ。どれぐらいでかいかって表現するの難しいですけど、今までねいろんな街とか駅の、ね、ロータリーとかにあった毛沢東の銅像と比べると相当でかいですね。あれも十分でかいと思うけど、顔の作りがすごいね。なんか丁寧に作ってるのか雑なのかちょっと難しいところですね。とりあえず調査に来たら来てみたかった場所はここだったんで、はい、オレンジ島の中国最大の毛沢東像を見ることができました。満足です。意外とね日本語があるんですよね。日本語案内ちゃんとあります。さすがオレンジ島なんでみかんがいっぱい売ってます。みかん系のやつがいっぱい売ってますね。せっかくなんでオレンジ島のオレンジアイスキャンディーみたいなやつを買いました。なんか上等の箱に入ってますね。これ1個ね25元もしたなんで、300円以上するかな。結構高級品ですね。ちょっと開けてみます。
なんかね、こだわってるらしいですよね、これ。はい、なんか結構こだわって作ってるみたいな。上等な感じですね。おお。こんな感じでした。それじゃあいただきます。めっちゃ硬いわ。アイスキャンディーかと思ったけど、なんかクリームっぽい味ですね。バニラの味もするけどオレンジの匂いもするみたいな。結構美味しい。さすが高いだけある濃厚なちょっと高級な味がしますわ。普通にうまい。今右側に見えてる木は全部オレンジの木で、みかんの木ですね。実はなってませんけど相当みかんが取れるみたい。とりあえずまた行きと同じようにこのトロッコみたいなやつに乗って地下鉄の駅の前まで戻ります。次はオレンジ島から51広場というね、主要な街の中心部があるんですけどもそこの広場に行ってみようと思います。その辺にいっぱいお店とかもあると思うんで、時間的にもお昼ご飯食べたりできればいいなと思ってます。ということで51広場駅着きましたけど、なんか駅すごいなこれ。こんな感じ、なんか多分総合駅みたいな感じですね。今から行く場所はね、結構この先進的なトレンドの街みたいなとこなんですよね。若者が集結してたり、新しい感じのお店がいっぱいあったりするエリアだと思います。すごいな、これが地下鉄の駅なんだ。近未来感がありますね。ちょっと安っぽい感じもするけど。一気にデパ地下みたいなところに繋がってるんですね。すごいね、綺麗。おしゃれなパン屋さん、ケーキ屋さんとか。これ何なんだろう。これまた日本語だな。シュフレ専門店です。シュークリームみたいなやつかな。発展度合いがすごいね。本当になんかバンコクみたいだわ。この前も行ったかもしれないけど、やたらパン屋さんが多いですね。一度は飲んでみたかったこちらのお店で今、飲み物を頼みました。ウーロンミルクティーってやつね、人気だって言ったんでそれのアイスを頼みました。このお店どこ行ってもね混んでるんだけど、今なんか空いてたからチャンスと思って今買いました。ということで結構でかいですね。これで20元でした。だいたいいくらだ、400円ちょっとかな。でアイスウーロンミルクティーです。で微糖にしました。ノンシュガーはねなんか選択肢になかったです。めっちゃうまい。すごい飲みやすい。これどうやって飲むんだろうと思ったんですけど、この棒みたいのがストローなんですねみんなの見たら同じ風になってました。こんな細いなんか3連続ストローみたいので飲むんですね。初めて知った。駅直結のこのショッピングモールもなんか日本のお店も多いな。ユニクロとか無印も入ってるわ。それでここが栄えてるところですよね。一番のなんか若者が集結してるところ、この IFS っていうところが多分いわゆる東京の渋谷109とかセンター街みたいなこの象徴するような若者が集まるところだと思いますけど、で今その中でこの駅直結のところでショッピングモールで飲み物買ったって感じですかね。全然こう人の数が違う。これはすごいですね。もう大都会だわ。すごいな、人の数が半端ない。この先すごい人いっぱいいますよ。すごい金ピカの建物だ。みんななんか写真撮ってるわ。ここでなんか何売ってんだろうね。ジュエリー、金か、ゴールドなんだね。
特に買うもんは私は多分ここ通ってもないんですけど、せっかく調査に来たんで、調査の中で一番栄えてるとこは見に来たっていう感じですね。おい、この通り味わい深いですね。この看板がいっぱいある感じがちょっと中国っぽい。夜になるとネオンみたいに光るんだとは思いますけど、せっかくなんでこの調査名物の黒い臭豆腐ちょっと食べてみましょうか。これですね、黒い臭豆腐。なんか皆さん並んでるわ。ちょっと買ってみます。自分臭豆腐全然好きじゃないんですけど、ちょっと体験しときたいっていうので、調査名物なんで黒い臭豆腐買いました。もう並んでる時にお会計が回ってきました。でアリペイで払いました。30元、結構高い、600円ぐらいします。ということで、調査名物の黒い臭豆腐すごい量だな。これで30元でだいたい650円ぐらいなんですけど、とても一人で食べる量じゃないですね。もう1キロぐらいあるわ。皆さん台湾に旅行行かれた時ね、臭豆腐の匂い嗅いでると思うんですけど、自分ね苦手で台湾でも食べたことないんですよ。臭豆腐の匂いがあんま好きじゃなくて。でこの調査の黒い臭豆腐、実際今ねこれ匂いなんですけども、めちゃくちゃいい匂いなんですよ。臭くない。なんかニンニクと醤油の匂いなんだろうね。なんか焼肉バーベキューやる時の焼肉のタレの匂いがすごいするんですよね。はい、サクサクの厚揚げみたいな感じです。色は真っ黒でちょっとグロテスクなんですけど、このなんかタレのネギとか生姜とかニンニクがすごいいい匂いになってて、この臭さを感じないって感じですね。それじゃあ人生初めての黒い臭豆腐食べてみます。いただきます。正直言うと味は結構美味しいです。ただ今自分がね蓄膿症で匂いがねこう鈍感になってるというか、あんま匂わないっていうのが助かってるのか知らないけど、あんま臭さは感じないですね。だから口の中ちょっと臭いなって感じはするけど、台湾の強烈な臭豆腐の匂いは今んとこ感じてない。多分この香辛料がすごい醤油とニンニクの匂いで消されてるのかなって感じはする。全然食べれますね。なんか普通の厚揚げみたいな感じですね。多分今鼻がぶっ壊れてるから食えてるような気がするな。あんま匂わない。味は普通に美味しい。これ多分ビールのおつまみとかに良さそうな、結構しっかり濃い味ですね。思ったより美味しくてびっくりしましたそれでは51広場に来て調査名物の黒い臭豆腐も食べたんで、はい、目的は達成しました。もう1箇所行きたいところあるんで、ちょっと今から移動します。歩いてね行けるところに海進広場っていうショッピングモールがあるんですけど、その中もちょっと面白そうなんで行ってみます。後ろのこのビルもすごい高いですすごいねこれ。ザリガニのお店もありますね。至る所にフードコートみたいなところありますね。このギラギラ感が中国っぽい。すごい広いな。めっちゃ八角の匂いするわ。多分これですね。これが自分が来たかった海進広場っていうショッピングモールで、ここの6階がねなんか変わってるんですよ。ここはハイセンスのなんかビルなんだ。ハイセンス海進広場。よくね安いホテル泊まると洗濯機とか冷蔵庫がハイセンスになってますよね。エアコンとか。そう、このね6階がなんかテーマパークというか、動物園とは違うけど何なんだろうね。なんか面白い乗り物があるんで乗りに来ました。ここも大きなショッピングモールですね。割と空いてますね。6階に着きましたけど、動物園みたいになってんのかな。いきなり全然人がいないんですけど、ちょっと不安ですね。やってるかどうか。
結構高いですね。入場料138元、だいたい140元ぐらいするんで3000円ぐらいしますね。ということで138元払ってきました。じゃあ行きましょう。とりあえず入場したんですけど、ちょっとよくわかんないですが待たされております。ちょっと予想と違いましたね。なんか乗り物乗って終わりかなと思ったんですけど、なんかスタンプラリーみたいなのやるみたいな感じなんですね。ちょっとやらないですけどまあ明らかに子供向けですよねこれね。大人で一人で来てるやつなんか誰一人いません。只能通过视频连线的方式来听诊。加拉底在1922年最初发现德鲁岛。你别摸它呀！对，它也是。説明してるね女性のスタッフが全員可愛いんですけど、見事にみんな可愛いです。動物よりそっちばっか見てます。なんかちっちゃい豚がいます。はい、最後に気づけました。自分が来たかったところと勘違いしてました。ここじゃなかったです。このね商業ビルの中に入ってる違うところですね。多分乗り物があるの。自分が来たかったのはここですね。動物園じゃなくて、これすごくない相当高いですよ。でここをねなんか乗り物が乗れるんですよ。これにね今から乗りたいんですけど、これまた別料金なんだ。相当並ばないといけないっぽいですね。これすごいな、かっこいいですよね。全然動物園と関係ないけど、このゴンドラみたいなやつはここ一周するだけみたいで、これ乗るのに2時間待ちらしいんですよね今。なんでちょっともう乗るのやめようかなこんだけ並んでるもんね下まで。しかも予約とかしてないからこの雰囲気を味わえればいいや。もうここ一周するだけですからねこれ。それだったらまあいいかな。すごいレトロ中国って感じ。とにかく混んでますね。とりあえずちょっと上のゴンドラは乗るの諦めましたけど、ここの雰囲気は素晴らしいですね。面白かったです。来る価値はあるなと思いました。ここだけでいいね。動物園ちょっと余分だった気がする。面白かったです。一旦ちょっと外出ます。それでは今回ね調査で、自分が行きたいと思ってたところはとりあえず来れたんで大満足しました。もうちょっと疲れましたねはい、今、昼過ぎ2時ぐらいですけど、もうホテルに戻って休憩しましょう。今回の滞在はこれで終わりです。すごいですね。高架下で床屋さんが営業してるんだ。これも中国っぽいですね。ちょっとやる勇気はないけど。さすがに昼飯が臭豆腐だけじゃ足らなかったんで、今バーガーキングホテルの近くにあったんでこれを食べてから部屋に戻ります。中国でバーガーキング食べるの初めてですね。どんな味なんだろう。普通のワッパーセット頼みました。これでね40元なんで、1000円ぐらい、800円900円ぐらいということで、こんな感じで非常に短い時間ではありましたけど、中国で今一番熱い街と言われる長沙市、トレンドの街と言われている、長沙をね見ることができて、非常に大満足しました。発展度合いもすごかったですし、新しいお店が非常に多い。で、日本の会社も結構ね、日本の企業もたくさん入ってるなっていうふうに思いましたし、日本食の割合もね結構高いなと思いましたね。あんまりね、上海とかじゃなかったらそんなに日本のお店少ないイメージが僕の中にあります。中国はね、タイのバンコクとかベトナムとか韓国とかに比べるとやっぱチェーン店のお店とか少ないと思うんですが、チェーン店というかね、日本食を取り扱ってるお店も非常に多いなと思ったし、調査自体も非常にねグルメの街で、カフェとかも多いし、あと名物のね、臭豆腐とかもあるんですが、全体的に食べ物のクオリティが高いってことで結構中国人の中でも有名らしいのでね、それもいろいろ
聞いた通りだったなと思いました。私のチャンネルでは数年前から中国の地方都市ばっか攻めてるんですよね。北京、上海を外したところで、割と好評で、皆さんからもね内容の濃いコメント、あとアドバイスとかももらえたりしてて非常に助かっております。皆さんからのねコメントでも前向きなコメントに関しては僕の中でもね次の動画のエッセンスになりますので、よかったらコメント書いていただいて、あと高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。また次回に続きます。ご視聴ありがとうございました。